はい、じゃあ今日、1200のネイチャーカレー作っていくんですけれども、どういうの作ろうかなと思って割と久しぶりといえば久しぶりなんですけど、自分のなんか素材をふらふら見て、素材のインスピレーションから決めていった感じですね。最近だとインドとか自生地環境を見てそこからのインスピレーションということが多々あったんですけど、今回は割と素材からこの2本です。これすごいかっこいいブランチウッドなんですけど、一応なかなか見ないブランチウッドで、これ私結構気に入ってて、これをちょっと生かそうかなっていう感じでイメージを広げていきました。でも本当にもう何にも頭になくて、これ置いてみてどうしようかなって感じで、なんでまだちょっと石はガットストーン排石とかはそんなにまだ決めてないので、これからちょっと探りながら作っていこうかなと思います。ざっくりまだざっくりですけど、こういう感じで入れて、ガットストーンをこう合わせていくんですけど、ガットストーンで流木の足元を作っていくんですけれども、敷き分けにします。で敷き分けにして、前もやったんですけど、ブルックサンドを敷いて、あとはディティールで、フラットリバーグラベルの S も入れていこうかなと思います。これね、質感的にも川石と相性いい。ガットストーンって性質としては川石かなと思って相性いい合わせていこうかなと思います。今ジャグレストーンとガットストーンの2つ、似たような石があると思うんですけど、選ぶ時のポイントって、今回の場合は私自身がガットストーンまだ使ったことがなかったんで、ガットストーンにしたんですけれど、で川石にしようかなというところがあって、正直ジャグレでもガットでも今回の場合はいいかなとは思うんですけれども、ジャグレ今見本がないけど、見た目の、印象としてはやっぱりジャグレの方が滑らかで、あとはジャグレストーンってついてるぐらいでもジャグレが多いんですよね、掘られてるような。なんでやっぱりジャグレストーンの方がちょっとより水流を意識しなきゃいけないかなとは思います。川石って多分どれでも割と水流を意識した方が使いやすいと思うんですけれども、ジャグレの方がよりその滑らかさと水の力で掘られてるっていうのをイメージして使った方がいいかなと思います。でガットストーンも丸いんで割と流れの表現も使えるんですが、どうでしょうね、もうちょっと急流じゃなくても石入れる量によってはもうちょっと他の方の表現だったりとか、そういう表現に向いてるんじゃないかな。積んだりしてもいいんじゃないかなと。今日は敷き分けしようかな。ライン気にしなきゃいけないから、そこちょっと難しいんだよね。じゃあブルックサンド、やっぱり敷き分けるときは基本的には最初に化粧砂入れますかね。後ろから添える前に来ちゃう。一旦じゃあもう次パワーサンド入れます。ファクター100。
ぱりもう一個いこうか。まずにバージョン2をまずちょっとだけ。今回結構化粧砂のゾーンが広いこの水槽よりも広いかなと思ったんですけど、そうなんですよ。川石と砂と苔の表現っていうのをここにちょっと作りたくて、だから植物は後ろにまとめてっていう感じです。まあ流木になるんだけど、その足元の川石の表現っていうのをちょっとせっかくなんで見せたかった。まずこのメインの流木のちょっと角度をここっていうとこを探して止めて解析していくっていう。三角構成するんですよ。で右側が空間なんですけど、まっすぐじゃなくてこううねった流れっていうのが結構この川石とのコンビネーションで今回ちょっと表現したいなっていう、なんていうんだろうな、構成はシンプルなんですけれどもちょっと特殊な構図になるかなとは思います。川石をこういうふうに合わせるのって多分難しい部類なんですよね。で私もまあ別に得意とはしてないんですけれども、でも川石の方がやっぱ悩めば悩むほどどんどんちょっと難しくなっていく気がするので、一旦こうもう勢いでこう置いて、まあその後バランス見てちょっと調整するかもしれないですけど、なるべく勢いでやっぱり置いた方がいいかなとは思います。でも結構あれだな、これ自分でしてるんですけど、引き分けにするから引き分ける分の石を置かなきゃいけないんですよね。だから本当はもういらないと思ってもやっぱり引き分けるまでは置かなきゃいけないっていう、やっぱ川石で引き分けるってのは結構難しいかなと思います。淡水だったらこれを砕いてでもさ入れられるんだけどさ、言い訳をする。小石やった後ブルック一回流しますか。そうだね、まあいけるね、いけるかなと。
2度止めすれば2度止め。ここからまたちっちゃい流木とか足していく感じですか？実はちょっと考え中なんだよね。もしかしたらこれで終わらすかもしれない。正直全部テープにした方がシンプルで構成しやすいんですが、まあ、ちょっと挑戦としてここを有形層にしてみたいんだけど、はい、そうするとやっぱね下書きをやっぱ意識しなきゃいけなくて、こういうのを入れたら構成しやすいんですけど、割とでもシンプルな構成、不要なものはあんまり入れたくないなと思います。ここがでももうずっと前から。ちょっとあってもいいか。シンプルに自分で言ってんだからシンプルに言った方がいいのかもしれない。大きいのは回収します。だけちょっと巻こうかな。ちょっとでもやっぱ、あった方がないとちょっと味気ないような気がするな。これ多分ね、俺がなんで気になってるかっていうのは多分そう砂が細かいから輪郭が強いんだと思うね。もしこれ全面ソイルだったら水草でこう輪郭が柔らかくなっていくんですけど、この場合だとそうならないから、やっぱりこれ入れることでちょっとやっぱ緩衝材の役割になってる。1200でもあれだな、1袋でいいかもしれない。何も頭にない状態で作った割にはまあ、意外と面白くなっています。お広めと結構この構図を見ると割と爽やかな川石とあと水流を意識した爽やかな構図になってるんですけれども、今回ちょっと一味違うことしたいなと思いまして、アビクサの赤系ルックスですね。これ三角構図なんですけど、この辺りだけちょっと有形層群を作ろうかなと思ってます。でこっちに行くとこの2種をメインに使うんですけども、これエキノドルステネルスのマディラと、クリプトコリナのカウディゲラですね。でこのマディラは私結構好んで使うんですけど、テネルスとアングチフォレスの中間ぐらいの育ち方をする植物で、多分ここに植えるとこれぐらいの高さになってくれるかなと思うんですけれども、結構強肩で、砂の方にも行ってくれたりとかランナーでして、爽やかな中段ぐらいの低粉を作るようなイメージですね。でカウディゲラはちょっと時間かかるんですけれども、最終的にはマディラよりもちょっと背が高くなると思うんで、ちょっとポイントで混ぜて、一部分変化をつける、幅の変化とか高さの変化をつけるためにちょっと混ぜていこうかなと思います。なのでここだけ有形層をで、ここから爽やかなテープっていう感じの三角構図ですね。具体的に樹木を表してますとかそういうわけじゃないんだけど、こっちに行くとちょっと丘に上がってるような印象を持たせるために、有形層を使おうかなと思います。自分の中の抽象画ですからね、こうしたら面白いんじゃないかなっていうイメージで植栽していきます。モスバッグ、これ、2袋でこの量いきました。
ざいます。まあ、ルーサーをね、こうベース入れた方が育ちがいいです。赤系ミックスだとカレン使っていくんですけど、カレンはまあいろんなのあるんですけど、ちょっと赤めなのを選んできてます。まあ、こう茎見るとね分かりやすいですけど。1回切って仕上げるまででも3ヶ月ぐらいでいけるんじゃないでしょうかね。2ヶ月ぐらいでほどほどなるか、3ヶ月経てば2回切れるかもしれないですね。まあ、明らかにスタート早いです。まあ、根っこも充実してるし、まあ、この流木を置いてここにシダつけてカバーするのと、あとはこのまだソイルが手前にあるんですけど、ソイルのエリア、ここにもテネルスのマディラとカウディゲラ入れて、まあ、これぐらいの高さに作って完成かなと思います。こちらトライデントです。こちらトライデントちょっとこれまあ、今回の場合だと最初のインスピレーションはこの流木、この一つのピースだったんで、結構この流木の形も生かしたいなっていうところがあって、ナローだとちょっとカバーしすぎちゃうかなっていう、絶対ダメじゃない、悪くはないと思いますので、この曲線生かすためにちょっとコンパクトなシダがいいなと思ったところでトライデントにしました。まあ、何種類かブセストックにあったのを持ってきただけなんですけど、まあ、これとかシンタンかな、シンタンこれクダガンっぽいけど違うか、クダガンっぽい、ちょっと定かじゃないです。まあ、苔なんですけどプレミアムモスとウォーターフェザーです。まあ、リシアストーンに巻いてます。テララインですね。川石で敷き分けしてるんで、やっぱり石の下草がない分石の輪郭がまだちょっと強いので、その輪郭をこうちょっと柔らかくする意味合いで、まあ、こういう輪郭のあたりとかにちょっと置いて、まあ、自然なつなぎ感を出していこうかなと思います。上まで行く植物も欲しいので、まあ、ビビパラとあとシペルスヘルフェルペリーをちょっと、まあ、三角構図の高い方よりこの辺りに植えようかなと思います。ビビパラってトリミングできるんで、有形層を切っちゃう時にも一緒に別に切っちゃっても問題がないので、まあ、都合がいいかなということでビビパラを植えておきます。シペルスヘルフェリー、まあ、このライトグリーンな感じが、まあ、バリスネリアとかとも違って、まあ、爽やかでこの水系に合うんじゃないかなと思って選びました。テネルスのマディラとクリプトのカウディゲラですね。で、まあ、テネルスのマディラはもうランナーですごく早くいろんなとこ行くんで、まあ、あんまり植栽地っていうのはあんまり関係なくて、まあ、カウディゲラがポイントになるんで、カウディゲラを先にちょっとポイントで植えて、周りを、マディラで埋めるっていう感じで植栽していきます。ちょっとクリプトだから時間かかるけど、まあ、スピラリスの仲間なんですけど、珍しく上まで行かない、中段ぐらいで。
まあ、ポイントで植えてるカウディゲラは、まあ、アクセントになってくれたらいいなと。あとは空いてる空いてる空間にこう植えてって完成します。フネルスマディラは結構強肩種なので、もちろんソイルが得意なんですけど、砂の上に来てもそこで育てるんですよ。なんでこう前に出てちょっと自然感作ってくれたらいいなと思ってます。終わり。お疲れ様でした。